各場所で出た質問とかをちょっと皆さんに共有してさらに知識を深めていきたいなっていうふうに思っています。でもうやっぱりそういうところのプライバシーっていうところをなるべく余裕があったら配慮してあげて、なるべく他の人の目に触れないように考慮していただきたい。特に女性の方とか男性も、自分も倒れてる人を見ると助けていいかな、痴漢って思われないかな、セクハラって言われて通報されないかなって言ってちょっとためらっちゃうんですけど、やっぱ女性がいたらちょっとお手伝いお願いできますかって言って、女性の方を一緒に協力すれば、なんかこうあった時にこう説明していただけるとか、自分の身を守る、そういう意味では自分の身を守るっていう意味ではすごい効果的なのかなというふうに思います。感染防御で、はい、人工呼吸をするときに、もしもそのフェイスシールドみたいな今回使ったやつがなかったらハンカチでもいいのかって質問があったんですけど、それってやっぱりフィルターがないから感染防御になってないんじゃないかっていう。そうですね、ハンカチですとそういう皆さんフェイスシールドでやったフィルターがないっていうのと、あとは感染の、人間の感染するものっていうのが汗以外の体液に触れてしまうと感染してしまう。なので例えば口のこの粘膜とか血とか、あとは出ちゃった吐いちゃったものとか、これらが感染のものとなってしまいますので、ハンカチとかですとやっぱ唾液が含まれてしまって、そこから口から感染してしまいますので、もしハンカチがあるであるって言っても、ちょっと人工呼吸はちょっとやめていただいて、ひたすら押すことに集中していただけたらなっていうふうに。これを小児モードでパッドを、小児モードですって言ってくれるので、まあ、小児モードに切り替えてあります。だけど今回これこういうタイプは小児モードっていうのがありません。子供の場合 AED パッドが2種類あるんです。こっちの場合は今は大人用しかないんですけど、こっちのパッドはですね、このパッドの先にここの道中に黄色いものがあります。これはアースって言って、その電力を減らすためのもの、軽減させるものっていうのがついています。小児用の場合、見た目小学生ぐらいだなと思った場合、そちらのパッドを使用してください。ただしこういうこれだけしかなかった場合はこのまま使って大丈夫です。ただし大人の人に子供用のを使うと、あんまり効果がない電気ショックとなってしまいますので、大人の場合はこちら、小児の場合黄色いのがついているのがあれば、この黄色じゃないですよ、ここのコードの途中でついている黄色いものがあればそちらを使ってください。なければこちらで大丈夫です。特に中央区に多いんですけど、その外国人の方が倒れた場合のその救命どうすればいいかっていう世界の共通言語、ボディーランゲージ。ボディーランゲージ言語じゃないですね、ごめんなさいでもボディーランゲージでこの人が倒れてる、こういう押す必要があるというふうに仕草をしてあげる、OK とかこういうような感じでいいっていうような感じで合図を送る、そこでちょっとコミュニケーションを取って、その人が今どういう状態なのかを伝えてあげる、そこが多分大事だと思います。あとはもう宗教とかその国の価値観とかによって、その肌をはだけさせる、特にアジア系の人とか、多分僕はあんまちょっと知らないんですけど、そういうところとか、はだけさせることに抵抗がある、そういうのはダメだっていうところがあると思うので、もしそういう必要があった場合はその状況になった時に伝える、こうやってめくっていいとか AD をこう貼る OK とかっていうような感じで合図をしてあげるっていうのが、これは正解がないです。今ちょっと僕が思いついた協力できるようになるコミュニケーションとして今ちょっと思いついたのが、ボディーランゲージを使ってこういうふうに貼る OK とかやる OK とかっていう風にやって協力を仰ぐっていうのが多分すごい大事になってくると思います。